やっぱり戦わなきゃいけないんだ。多次元同一生命体イハドゥルカの脅威にさらされているイ・プラスイル。危機的状況を前に各国の王は力を持つ多世界の人間の召喚を行います。そして召喚者の中にはアルティ・アル・ラーゼルという一人の少年がいました。彼がなそうとすることは一体何なのでしょうか。それは次回までのお楽しみといたしましょう。では次週からの新番組ロスト・レガシー、彼の必然にどうかご期待くださいませ。イハドゥルカは僕らが倒さなきゃいけないんです。お前自身に恨みはないが、お前らのやり方、俺の中の男が許せないんだよ。ユリーさんを、あなたたちを巻き込んだのは彼らを止められなかった僕のせいです。だから僕がユリーさんを助けなきゃいけ。そんな問題じゃねえ。自分の過ちは自分で償わせてもらう。ゲッセプゴー。ヤッハッ。なだまだ、なめんな。なだまだ、なめんな。なめんな。ヤッヤッ。アキリト、何時その姿を発行。ダダダダダ。なだまだや。だまだ。ここはいます。なめんな。だまだ。だまだ。煉獄の子、我が手に救え。さあ。ダッダッダン。ダメかよ、ユリ。ごめんなさい。でもやっぱりイハドゥルカは僕らが倒せなきゃいけないんです。どうにかダンザイバー君を倒したアルですが、まだ迷っているようですね。決意と戸惑いの間を揺れるアル。しかし新たな敵は彼を待ってはくれません。果たしてアルは陰陽師天宝院ケイヤ君に勝つことができるのでしょうか。それは次回までのお楽しみといたしましょう。では次週ロストレガシー譲れないわけ2つにどうかご期待くださいませ。ケイヤさん、僕はあなたを止めます。アル君ですね。聞いてますよ、君のことは。もちろん君の力のこともね。ケイヤさん、僕はあなたを止めます。僕の力すべてをもってしてでも。申し訳ないですが、私には2つ目的があります。その邪魔をするというのでしたら、さよならです。ゲッセプゴー。ヤッハッ。ここです。やっはっ。痛い。ふっ。だまだ。ふっ。ふっ。だまだ。ふっ。やっ。アキリト、何時その姿を発行。
私を呼んだのはあなた方、この世界の人間でしょう。必要がなくなったらそれまでですか。勝手ですね。そんなこと分かってます。僕たちは、僕は勝手だ。自らの行動を勝手だと言い切るアルの前に、またもや敵が現れました。彼女の名前は姫野みどりさん。自らの体を武器とする格闘家のようです。戦いを拒む者と戦いを求める者、相反する二人がそれぞれの思いをぶつけた時、何が生まれるのでしょうか。それは次回までのお楽しみといたしましょう。では次週、ロストレガシー、君の持つ悩み、君にある力に、どうかご期待くださいませ。悩んだふりして結局戦ってるじゃないか。へへー、本物の魔法使いと戦えるだなんて、あたしも運がいいね。どう、君もそう思わない？戦うことが運がいいだなんて僕には分かりません。僕には戦う理由が分からない。心配しなくても、イハなんとかなら私が倒してあげるからさ。まあ、逃げ切んないようだし、こっちから行かせてもらうよ。ゲッセゴー、ヤッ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 して結局戦ってるじゃないか。僕は、君さ、力があるってことはその分何かができるってことだろ。悩んで何もしないのが一番立ち悪いんじゃない。ま、負けて偉そうな口叩くなっつーの、私も。みどりさん、今日戦ったみどりさん、なかなかいいことを言いましたね。彼女の言葉はアルの心にしっかり植え付けられたことでしょう。さて、次に相対しますは正体不明のカクリネさん。彼女の持つ目的は一体何なのでしょうか。そもそも彼女は何者なのでしょうか。それは次回までのお楽しみといたしましょう。では次週、ロストレガシー、どこかにある思いに、どうかご期待くださいませ。思い、それが僕の力。この世界の人間にしては力が強いみたいね。今のお兄ちゃんなら彼女倒せるかな。この世界？彼女？君は一体？ちょっと試してみよっか。お兄ちゃんの力。ゲッセプゴー！ヤッホー！ダメダメ！ダメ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 。
切ると何時その姿を現そう。夫人、夫人、ダメダメ、当たり、やばっ。ダメだ、夫人、夫人、ダメダメ、ダメダメ、いたーだだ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 だ何時に制圧する。デッシュ、リオード、ノックダウン。消えた。そんな、うん、大丈夫大丈夫、お兄ちゃんは力持ってるよ。察するに重いかしら。じゃ、頑張ってね。なんだったんだあの子。重い、それが僕の力。不思議な少女カクリネさん、結局彼女の狙いは何だか分かりませんでした。一見アルの成長を望んでいるようですが、それはひとまず置くとして、次は西月刹那さんがアルの相手をいたします。彼女の戦う理由とは一体何なのでしょうか。それは次回までのお楽しみといたしましょう。では次週、ロストレガシー、守りたい大切なものに、どうかご期待くださいませ。僕の大切なもの。私は本当のことを確かめたいんです。だから止めたいのなら私を倒してください。どうしてあなたと戦わなきゃいけないんですか。こんなの間違ってるでしょう。そう、間違ってるのは私。でも私は知りたいの、私のことを、私とカリンの本当を。ゲッセプゴー、ヤッヒッ。刹那さん、間違ってない。あなたは間違ってなんかいないんだ。ありがとう。私はね、私の大切なものを守りたかった。それだけなの。あなたもそうでしょ。あなたは大切なもの、守れるといいわね。僕の大切なもの。次週、ロストレガシー、少しだけの本当に、どうかご期待くださいませ。ではここでプレゼントのお知らせです。特製 T シャツを抽選で10名の方にプレゼントいたします。希望の方は完成ハガキに住所、名前、年齢、電話番号、ゲームの感想を明記の上、今表示されている宛先まで送ってください。
なお当選者の発表は発送をもって返させていただきます。当日消印有効です。坊主、プロの仕事邪魔するってんならそれなりの覚悟できてんだろうな。それでも僕は、僕たちの問題にこれ以上誰も巻き込ませたくないんです。それだけは本当なんだ。チッ、ガキの理屈だな。こっちはそんなもんに付き合ってるほど暇じゃねえんだよ。ゲッセプゴー。やっはっ、うわの負けだ。チッ、新規くせえ面してんじゃねえぞ。お前さんはこのガーリー様に勝ったんだろう。でも僕は。おい、しょってっと本当に大事なもん守れなくなるぜ。何悩んでっかは知んねえが、本当はもう答え出てんじゃねえのか。いろいろな人の言葉がアルを彼の持っていた本当の気持ちへと導きます。次に言葉を与えてくれるのは彼、アルティ・アル・ラーゼル自身。自らのイリュージョンを相手にアルは自分が戦う本当の理由に出会えるのでしょうか。それは次回までのお楽しみといたしましょう。では次週、ロスト・レガシー、ずっと知ってた答えにどうかご期待くださいませ。誰に何を言われても僕は僕の大切なものを守りたいんです。イリュージョン？まさかブライン先生？相変わらず鋭いですね。優秀優秀。さあ本題です。ある、このイリュージョンを倒してみなさい。斧が心に勝つ。使い古されたパターンですが、これがどうしてどうして結構真実なんですよね。先生、ゲッセプゴー。ラケットダウン。エッバクリティクリーンリザーブラー。ダパナー。ヨーサンデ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 ン。
お見事です。アル、大事なのは後悔を後悔で終わらせないことですよ。すみませんね、常套句ばかりで。これじゃあなたの先生失格です。先生、一つだけわかりました。誰に何を言われたって、僕は僕の大切なものを守りたいんです。どうやらいい人たちに会ったみたいですね。アル、君にアポクリファの慈愛がありますように。どうやら自分の戦う理由を見つけたアル。ガリーさんではないですが、本当は前から気づいていたのかもしれません。次に戦うラインドウェル・レインリクスさん、今のアルの相手は大変ですよ。果たしてライさん無事でいられるでしょうか。それは次回までのお楽しみといたしましょう。では次週、ロストレガシー、負けない気持ちにどうかご期待くださいませ。これが僕の力、大切なものを守るための力です。魔法使いか。そう、魔法使いだ。魔法使いだろ。お前の力手に入れたいね。馬鹿げてる。力なら今から存分に見せてあげます。存分？存分って言ったか。今存分って言ったな。楽しみだ、楽しみだね。Get set Go!シャールが響かねえ。納得しましたか。これが僕の力、大切なものを守るための力です。いよいよ次回はエリルさんとの戦い。同じ思いを持った二人は不器用にも戦いで決着をつける方法を選びます。できればアポクリファの慈愛が二人を包むことを私は願います。果たしてどのような結末が待っているのでしょうか。それは次回までのお楽しみといたしましょう。では次週、ロストレガシー、彼女の必然にどうかご期待くださいませ。エリル、僕はここまで戦ってきたわけがやっとわかったんだ。エリル、僕はここまで戦ってきたわけがやっとわかったんだ。多分それエリルと同じよ。だったら方法一つしかないわね。不器用なのかな私たちって。けどね、不器用でも私はアルのこと好きになった自分が大好き。
僕もそんなエリルが好きだよ。だから僕は全力で君を止めてみせる。ありがとう、アル。初めてだね。ずっと忘れないよ。でも一度決めたことは変えられない。アルは私が守るって決めたことだけは。イエス、セット、ゴー！イフン！イフン！イフン！よし！リバーサー！ドコンドーティー！エリル、ちょっとだけ待ってて。必ず帰ってくるから。うん、分かった。でもね、アル、ハッピーエンドじゃなきゃ許さないんだから。うん、分かったよ、エリル。次回はついにイハドゥルカさんとの決戦です。正直ここまで勝ち続けるとは思いませんでしたね。でもこれで私も先生として肩の荷がと一人ごとです。さて、最後の待つのは大団円なのでしょうか。それは次回までのお楽しみといたしましょう。では次週、ロストレガシー最終回、さよならを見つけた日、その日に消えたものに、どうかご期待くださいませ。あら、エリルさんが待っているんですか。死んではダメですよ。イハドゥルカ。人間、我が前に立った代償、その身をもって償わせてくれるわ。闇に浮かびし忍者の光、我に集いてこの身を守れ。絶対防御呪文、ロストレガシーか。ふ面白い。よかろうて、我と戦い結ぶこと特に許すぞ。僕には待っててくれる人がいる。僕は絶対にそこに帰るんだ。だから僕はアルティ・アルラーゼルは負けない。ゲッセッ、ゴー！ラビルドスターム！イデイ、炎！ラビルドスターム！ゲッ、ラビルドスターム！イデイ、炎！ハッ！デイ、メル！ヤッハッ！デイ、面白い。エイ！デイ、メル！ダマヤ！ハッ！ウィングロコ！どこを見ている？
リル、これからは僕が守ってあげるから。